はい、それではですね、こちら、鬼市の、田舎ご飯っていう、こちらのアルファゴメの食レポ、早速始めてみたいと思います。15分たっ、お湯入れて15分経ったんですけども、中身はどういう風になってるのかを、ちょっと開けて見てみたいと思います。じゃあ、ちょっと中身移しましょう。中身は、ああ、中身がもうこんな風になってんだ。すごい。うわあ、もうちゃんとしたご飯になってますね。うわ、なんか美味しそうだな。お湯入れて15分経つとこんなに普通のご飯になっちゃうんですね。いや、これは食レポとしては貴重な体験かもしれないですね。それではこちらの、こちらの食レポ、アルファゴメで有名な、こちらアルファゴメで有名な、鬼市の、ある鬼市の炊き込みご飯、早速ですね、食レポしていきたいと思います。どんな味なんだろうな。果たしてお味は、ああ、美味しいですね。味が染み通ってて、もう本物の炊き込みご飯に近いですね。ああ、染みてますね。すごいですね。こんな風になってんだ。これかき混ぜて食べた方がいいのかな。それでは食べてみるか。あ、かき混ぜた方がやっぱり美味しいですね。ああ、山菜が染み通りますね。いや、ついにアルファゴメの食レポをする日が来るとは嬉しいですよね。ああ、なんかもう、これが本当に次世代の、非常食ってことが分かりますね。折り入れて15分でもう、こんな、でも普通のご飯になっちゃうとは、よく開発しましたよね。あ、これ染み取ってて、そうですよね。もう具だって、具の味の旨味ですかね。これが染み取ってるから、結構、美味しさ増しますね。ああ、これおすすめしたいですね。これ非常食としてはおすすめで、一押し的ですね。これ長期間保存することもできるっていうのも、いいところですよね。いやー、この炊き込みご飯美味しいっすね。いやー、これ おすすめしたいですよね。
それではですね、こちら、鬼市の田舎ごはん、アルファ米の、食のか、アルファ米完食したんで、早速感想なんですけども、そうですね、アルファ米なんですけども、本物の炊き込みご飯に近い、次世代の非常食であって、この具の旨味ですかね。これがご飯に染み通ってて、ご飯の周りにも、その具の旨味が、もう、行き通ってるっていう、その感じが、美味しくって、たまらないですね。これ、長期間保存することもできるという、非常食なんですけども、これはぜひ非常食としては一押しでおすすめしたいなと思いますね。まあ、先日の台風をきっかけに、アルファ米、これ知り合いからもらったんですけども、俺もついにこの非常食の一押しであるこのアルファ米ですかね、その食レポの体験をする日が来るとは、驚きだな、あ、違う、驚きじゃないか、貴重な体験だなとは思いますね。まあそうですよね。地震や台風などの、その自然災害の時に、こういう非常食って本当に重大ですし、そのアルファ5名の食べる体験をするということは貴重な体験だなと思いますね。お湯入れて15分間待って、その後15分後に、蓋開けるともう、本物の炊き込みご飯になってたんで、本当にこれ美味しかったですね。人生初の、チャンネル登録者数突破記念をした、こちらの、田舎ご飯なんですけども、本当にこれ重大な、非常食であって、今までの食レポとしては貴重な体験をしたかなと思います。で、こちらアルファ5名は、なんでしょうね、こう、ネットとか、あとは、ホームセンターかスーパーでも手に入るかなとは思うんですけども、ちょっとそこはわかりませんけども、今回、チャンネル登録者数90人突破を記念した、食レポだったんですけども、この動画が配信される頃には90数人くらいは行ってるかなと思うんですけども、貴重な、体験をすることができました。それではですね、チャンネル登録者数90人突破記念の、アルファ5名の食レポはこれで終わりにしたいと思います。この動画をご覧になった方はぜひですね、清きご視聴、コメント、高評価、チャンネル登録していただければ嬉しいなと思います。それでは、アルファ5名の食レポは以上をもって終わりにしたいと思います。それでは。